こんにちは。今回は皆さんの大切な愛犬の健康寿命について科学の視点からぐっと掘り下げていきたいと思います。早速ですが皆さんに質問です。ドッグフードを選ぶときパッケージに書いてあるタンパク質 30% 以上とか低カロリーみたいな、そういう数字だけを見てなんとなく選んでいませんか？実は最新の科学ではその考え方もう古いかもしれないんです。今日は愛犬の体を細胞レベルから若返らせる全く新しい栄養学の世界へ皆さんをご案内しますね。そう、フードの袋に書かれているタンパク質や脂質のパーセンテージ、もちろんそれも一つの大事な目安ではあるんです。でももっともっと大切なことがあるんですよ。もしあなたの愛犬がなんだか最近元気がないなとか、皮膚のトラブルがなかなか治らないなとか、いやいやとにかくもっと元気に一日でも長く一緒にいたいって心から願っているなら、もし一つでも当てはまったらこの先のお話はきっとあなたと愛犬のためのものになるはずです。よし、では確信に行きましょう。最新の科学が明らかにしたちょっと衝撃的な事実、それはですね、食べ物は単なるエネルギーとか体を作る材料っていうだけじゃないんです。全身の細胞一つ一つに働きかけて遺伝子のスイッチをオンにしたりオフにしたりする情報、つまり一種のプログラミングコードだっていうことなんです。毎日の食事が静かにでも確実に愛犬の体の設計図を書き換えているんですね。この考え方の中心にあるのがこの分子栄養学です。これ2度もノーベル賞を受賞したライナス・ポーレング博士が提唱した学問なんですけど、要は私たちの体を構成している分子がちゃんと働くためにみんな一緒の量じゃなくて一人一人一匹一匹に合った本当に最適な量の栄養素を届けましょうっていう考え方なんですね。いわば平均点を目指すんじゃなくてあなたの愛犬だけの最適解を見つけ出す科学なんです。それではここからもっと具体的に見ていきましょうか。食べ物がどうやって情報として愛犬の体に作用していくのか、毎日のご飯が愛犬の未来の細胞にどんなメッセージを送っているのか、ちょっと覗いてみましょう。なんだか細胞の中で繰り広げられるミッションを一緒に見届けるような感じですね。まずは脂質のお話から。脂質って聞くとどうしてもカロリーが高いとか太る原因みたいにちょっと悪者にされがちじゃないですか。でもそれはすごく大きな誤解なんです。実は良い脂質っていうのは体の中で起きている目に見えない火事を消してくれる最高の消防士みたいな役割をしてくれるんですよ。その仕組みを今から解き明かしていきますね。ちょっとこのスライドを見てください。一目でわかりますよね。脂質には2つの顔があるんです。まず左側、お肉とかコーン油に多いオメガ6脂肪酸、これは体を守るための着火剤です。もちろん必要なんですけど、現代のフードだとどうしてもこれが多くなりがち。一方で右側、お魚の油なんかに含まれるオメガ3脂肪酸はその燃えすぎた火を消してくれる消火剤なんです。この2つのバランスが崩れると体の中でずっと小さな火事が続く、いわゆる慢性炎症という状態になってしまうんです。じゃあなんでこのオメガ3が最強の消火剤なのか。その秘密がこのレゾルビンという物質なんです。そう、レゾルビン。体の中に十分なオメガ3があるとこの奇跡のような物質に変わってくれるんですね。このレゾルビンはただ火を消すだけじゃなくて、火事の現場監督みたいに騒いでる免疫細胞にはい、もう攻撃は終わり、撤退して後片付けしてで的確に指示を出して炎症を根本から収束させてくれるんです。関節の痛みとか皮膚のかゆみとか内臓の不調とか、そういった問題の根っこにある火をこのレゾルビンが鎮めてくれるというわけなんですね。さてお次は最も議論が分かれる栄養素、炭水化物です。犬は肉食だから炭水化物はいらないとか、グレインフリーが一番良いとか、こういう話本当によく聞きますよね。でも最新の科学は私たちにちょっと驚きの真実を教えてくれるんです。結論から言っちゃいますね。この常識、最新の遺伝子学の目から見ると半分は間違いなんです。確かに犬の祖先は狼です。でも私たち人間と一緒に暮らすとっても長い歴史の中で彼らの体は驚くべき進化を遂げていたんですよ。これがその決定的な証拠です。2014年科学雑誌のネイチャーに衝撃的な研究が発表されました。なんとでんぷんを消化するための遺伝子 AMI2B、 この数が狼はたったの2個だったのに対して現代の犬は信じられますか、多い犬種だと30個以上も持っていたんです。
これはもう犬が私たち人間と暮らす中で起きた奇跡みたいな進化の証ですよね。それだけじゃないんです。炭水化物は愛犬の心の健康にとってもすっごく重要なんですよ。お肉に含まれるトリプトファンっていうアミノ酸は心を落ち着かせる幸せホルモンセロトニンの材料になります。でもお肉だけをたくさん食べても他のライバルアミノ酸との競争に負けちゃってなかなか脳までたどり着けない。そこで炭水化物の出番です。一緒に摂るとインスリンが出てライバルたちを筋肉に取り込んでくれるので、トリプトファン専用の道がスッと開けてスムーズに脳へ届けられるんです。まさに幸せを脳に届ける優秀な運び屋さんなんですね。そしてもう一つ、炭水化物の仲間である食物繊維の話です。まずステップ1、犬が食物繊維を食べます。これは犬自身では消化できません。でもここからが魔法の始まり。ステップ2、この食物繊維は腸に住んでいる善玉菌たちの大好物なんです。彼らが喜んでこれを餌にして発酵させると、ステップ3、お礼に短鎖脂肪酸というとんでもなく素晴らしい物質を作ってくれるんです。これが腸のエネルギーになったり、免疫の暴走を抑えたり、全身の健康の支えるまさに魔法の物質なんですよ。さあ物語もいよいよクライマックスです。脂質で細胞の外側の膜を整えて、炭水化物で脳と腸を育てました。最後に守るべきは生命の設計図が眠っている細胞の中です。体を静かに蝕んでいくサビから愛犬をどう守るのか、そのための秘密兵器についてお話しします。私たちの体って普通に呼吸をしているだけでも活性酸素っていう物質を作り出しちゃうんです。これは鉄が錆びるのと同じで細胞を酸化させて傷つけてしまう、いわば細胞の錆みたいなもの。この活性酸素が増えすぎると細胞の設計図である DNA まで傷つけられてしまって老化が進んだり、いろんな病気の引き金になったりするんです。そこで登場するのが野菜や果物が持っている秘密のパワー、ファイトケミカルです。これは植物が紫外線とか外敵から自分を守るためのバリアみたいな成分ですね。犬がこれを食べると何が起きるかというと、体の中にある抗酸化システムのメインスイッチ、それがこの NRF2 です。このスイッチがカチッとオンになると、愛犬自身がもともと持っているサビ取りパワーがまるでターボエンジンみたいに一気に加速して限界突破させてくれるんですよ。さてここまで全ての犬に共通する分子栄養学の基本をお話ししてきました。でもここからが一番大事なポイントかもしれません。あなたの愛犬は世界にたった1匹だけのかけがえのない存在ですよね。遺伝子も性格も毎日過ごしている環境も全部違います。だからこそ本当に必要な栄養も平均の既製品じゃなくて、その子だけのために作られたオーダーメイドであるべきなんです。では一体どうすれば目には見えない愛犬の体の中の状態、つまりどの栄養が足りててどの栄養が多すぎるのか、そういうバランスを知ることができるんでしょうか。実はそれを可能にするすごく先進的な検査方法があるんです。それがこのヒモミネラル検査 HTMA です。この表で比べてみると分かりやすいですね。普通の血液検査がその一瞬の状態を切り取ったスナップ写真だとしたら、ヒモ検査は過去 2,3 ヶ月にわたる栄養状態を記録したいわば動画のようなものなんです。血液って生命を維持するために体は常に一定の状態に保とうと頑張るんですね。だから実は細胞レベルでは栄養がカラカラに枯渇していても、血液検査では異常なしと出てしまうことが結構あるんです。ヒモ検査はその水面下に隠れた本当の問題まであぶり出してくれる可能性があるんですね。そしてこの検査のもう一つのすごいところは、体の中に溜まってしまった有害な金属を検出できることです。鉛とか水銀、ヒ素といったものはフードや水、おもちゃなんかから知らず知らずのうちに体に入ってきて慢性的な不調の原因になっていることがあります。ヒモはこうしたものを体の外に出す排泄器官でもあるので、血液検査では見つけにくい長期的な蓄積を見つけることができるんです。そして何が溜まっているかが分かれば、それをデトックスするための具体的な対策も立てられるようになるわけです。それでは今日のまとめです。愛犬の細胞を若返らせるための4つの鍵。まず1つ目は脂質、特にオメガ3で細胞の火事を消すこと。2つ目は炭水化物、脳に幸せホルモンを届けてあげること。3つ目は食物繊維、腸内細菌を育てて免疫を整えること。そして4つ目、微量栄養素、ファイトケミカルで細胞の錆びを防ぐこと。この4つが愛犬の健康寿命を伸ばすための大きな柱になります。
最後にこの言葉をどうか覚えておいてください。今日あなたが愛犬にあげたその一食が栄養素という情報になって全身の細胞に届けられて、3ヶ月後の愛犬の体そのものを作り上げます。パッケージの数字だけを見るんじゃなくて、このご飯はあの子の細胞にどんな素晴らしいメッセージを送ってくれるかな、そんな愛情のこもった視点で毎日の食事を選んであげてほしいんです。それが言葉を話せない愛犬への最高の愛情表現になるはずですから。最後までお付き合いいただき本当にありがとうございました。